ソフトバンクは9回に2点差に迫り、さらにチャンスで柳田。リラックスできたんで、いけるかなと思いました。オリックスは3人目の佐藤達也。逆転のサヨナラスリーランホームラン。ソフトバンク、土壇場で試合をひっくり返しました。感触良すぎてあんま覚えてないんで、帰って余韻に浸りたいなと思います。